らこら、ちっちゃん。お腹空いてんの？絶対食べたいの？ちょっとだけ。はい。
部屋。あら。ひーちゃん、あんま近づいたら燃えちゃうよ。高いね。
座ってください。はい、どうぞ。ちいちゃん、あったかい？気持ちいい、そこ。手でゆっくりと頭を倒していただいて、斜め上に向いたまま首をストレッチしていきます。さあ、ゆっくりと尻尾も伸ばすまでストレッチです。息を吐きながらですね、お腹の奥の筋肉を感じて伸ばしていきます。
ご飯ね。